しぶりだなんて2週間ぶりじゃないよ。でも名古屋は初めなし久しぶりの感じがするんだもん。ちあちゃんが皆さんに少しでも会えなかったからファンの皆さんと本当に会いたくなったんだね。そうですそうです。2週間がめっちゃ長かったんだもん。本当にそうです。ファンの皆さんがいない日々は毎日が長く感じるよね。まあなんで私たちまだちゃんと挨拶してないじゃん。挨拶してから始めっかにゃ。なるせ、あなたのそばに私たちがあるから。こんにちは、パンさんです。じゃあ自己紹介しましょう。こんにちは、ブルブルひょこです。大阪と東京を通して成長したら今日はもっともっといい姿を見せます。皆さん守っててくれますよね。冷たくえるけど実は可愛くてキュッとってあらりしいチンデレジスですテンションアップ。あなたに幸せに届けるアイドル中学3年生のチェヨンです。ゲストちゃん準備できましたか？もちろんすごく待ってました。こんにちは。みんなの声が小さいよ。こんにちは。もう一回。もう一回。こんにちは。中学2年生イエソです。イエソちゃんは絶対100万人のファンクラブを集めます。この前の東京でも本当に楽しくて今日めっちゃ楽しみでした。メンバーみんな何週間何してたの？イエソちゃんは学校で忙しかったです。なぜなら私は中学2年生からだよ。学校一生懸命通わなきゃでも。そうです。私たちみんな学生だから学校もちゃんと通わなかね。ちそお姉ちゃんは何してたの？私も忙しかったです。何して忙しかったの？私は名古屋に来たらどんな美味しいものがあるか調べるのに忙しかったです。やっぱりチーズちゃんは食べることが大好きなんだけど、それでどんな食べ物が有名なの？手羽先그리고 미소카츠 미소니 커뮤는 피츠 마부시 또 키시멘 장어덮밥うなぎ丼ひつまぶし。ストップストップ。私たちのステージ的なくなっちゃうよ。美味しいものはまた今度食べることのにして次の曲いきましょうか。次の曲いきましょうか。Hey boy, you're a sweetie. Come on. Every era, you are my candy. La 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 la. 달콤한 내 맘에 sing on. Every era, you are
知ってますか？私が韓国でやってる夜番組があるんですけど、それと私の名前が太鼓判にアナモネさんねなんです。 현서차 스코니치니 방구 방구민우 센닝테로네. 자, 와타시모 시차우 보니 보니 보 하니 하니 하. 오! 시대 히로모토 이마스네. 사스가 와타시たちのはいやそったはい보니 보니 보 하니 하니 하 보니 하니 보니 하니 네, 사스가 와타시たちのファンは知らないことがないね。もちろんファンの皆さんはバースたちについて知らないことはないはず。お姉ちゃんたち、イソちゃんは100万人をファンクラブを集めるのに忙しいよ。私たち早く次の曲で魅力を見せなきゃ。次の曲に甘酸っぱいぶどうは붉은 놈 저를 삐져
たちの可愛い魅力をアピールできる曲ですよね。여섯 장과いつも한국만 내고 한국 라이브を作るって言うけど、そのためにたくさんの人に여섯 장の魅力をアピールできるもの何かある？もちろんあるよ。何さて여섯 장の愛を込めたハット塾も作れます。全部違うハートを10個も皆さん本当にできるか一緒に数えてみましょうか。みんなでカウントしてくれるんですよね。やる前にイエソちゃんの応援もしてください。자, 있고요. 자, 시작. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. かわいいです。めっちゃすごい。私もできるかな。しおちゃん、イエソちゃんの後、10個に挑戦するの？赤い、やってみて。1、2、3、4。1、2、3、4、6、4。시작! 1! 2! 3! これ思ったより難しいよ。これはイソちゃんを認めます。思ったより難しいんだからこれくらいないなら100万人のファンクラブ作れましょうね。なら早く次の曲をしなか。お姉ちゃんたち早く競争相手